狩猟文化で発展したのか。この空模様で獣たちも気が立ってる。狩人さん、いつもお肉。遊牧民がここに移り住んだようだな。村尾さん、持病が良くなる。いい川だ。高く入れて。おばさん、いい砥石を持ってないか。この宝石はカンベル。この箱はダリミル。シリルさんって不思議な人だよな。どこの出だか知らないけど、変なお空、ね、怖いね。ばあちゃんもこんな空見たことないよ。マザークリスタルの伝承か。石碑はこれで全部だ。あの学者に報告しよう。碑文を確認してきたぞ。さすがだな、若者よ。仕事が早くて助かる。それでは早速碑文の内容を聞かせてもらうとするかな。まずは南の石碑からだ。あれには何と書いておった？マザークリスタルを守りし者の一派はこの地に礎を築いた。クリスタルが輝く限りその血筋を絶やしてはならない。これで間違いない。なんとタボールを築いた祖先はかつてはマザークリスタルを守っていたと。だがなぜ彼らがこの地を選んだのか、実に興味深い。続けよう。北の石碑には何と書いておった？黄金の平原を渡る遊牧民はこの地に安息を見出した。タボールにとどまりしの地もその誇りは失ってはならない。確かこう書かれていたはずだ。ほう、遊牧民族がこの地に居ついた。彼らの文化と混ざり合ったということだな。よし、次で最後だ。東の石碑には何と書いておった？大地の恩恵を受けし狩猟部族はこの地に繁栄をもたらした。タボールを守りし万物の恵みに感謝を忘れてはならない。そう書かれていた。確かにタボールは狩猟文化によって支えられておる。それは外からもたらされたものだったのか。マザークリスタルを守りし者の一派と遊牧民、そして狩猟民族か。しかも内容から察するにどうやらそれぞれ異なる民を指すようだ。このタボールの独特な文化は異なる文化が混ざり合ったがゆえかもしれんな。それにしても石碑ごとに異なる民のことを刻むとは研究のしがいがあるわい。役に立てたようだな。協力に感謝するぞ、若者よ。約束の報酬だ。受け取ってくれ。
行くぞ。行け。ご苦労様。よし、これでいいだろう。タボールへ戻ってあの職人に渡そう。
ドレッドエイビスの外皮を取ってきたぞ。よくやった。見せてくれ。おお、しなやかで、それでいて硬い。間違いない。噂に聞く上質な顔だ。こうも簡単に手に入れてくるとは、話を振って正解だったぜ。あんた、やはりただものじゃないな。どうだ？いっそのこと俺と組まないか？俺とあんたの腕があれば大富豪も夢じゃないぞ。悪いが遠慮しておくよ。他にやるべきことがあるからな。この出会いは運命かと思ったんだが、無理強いはできないか。引き止めて悪かったな。約束の分け前だ。受け取ってくれ。いるのか？こっちだ！助けてくれ！ん？今の声は？大丈夫か？怪我をしているな。ああ、なんとか生きてるよ。あのアカシアたちはお前が倒したのか？奴らを始末してほしいと頼まれた。この野営地の兵士だったようだが。俺の仲間だ。そいつはどこにいる？残念だが。そうか、アカシアはいなくなった。これならタボールも襲われないはずだ。仲間に代わって礼をさせてもらう。受け取ってくれ。
そういえばお前の顔どこかで見たような。勘違いだろう。いや確かに見覚えが。思い出した、貴様はシド。コストニゼ難民会では世話になったな。俺はまだ貴様の雷は覚えているぞ。お前たち風悟の私兵だったのか。悪いがここで争うつもりはない。うるさい、剣を抜け。風悟様の仇今ここで撃たせてもらう。怪我人を斬る趣味はない。まずはその傷を癒せ。それにお前もダルメキアに仕えていたのだろう。少しでも人々のためになることをするんだな。黙れ、貴様のような大罪人に説教をされる筋合いはない。ならさっさと立ち去れ、ここにいると危険だ。貴様本当にあのシドなのか。風悟様からは極悪非道と聞いていたんだが、明らかに想像とは違う気が。どうした、動けないなら手を貸すぞ。誰が貴様の手など。次に会った時は容赦しないからな。覚えてろよシド。シリル、戻っていたのか。調査の方は。はい、筒がなく間もなく知らせが届くかと。用手なら僕が用事を頼んだ。少し遠方へ出ている。さようで、しかし恩美は。大丈夫、護衛のことなら心配いらない。兄さんがいるからね。恐れながらフェニックスのナイトに拝謁いたします。不死鳥教団の一翼ジョシュア様の右筆、名をシリルと申します。どうぞお見知りおきを。彼にはこのタボールでアルテマに関する調査を取りまとめてもらっている。各地に派遣した教団員の調査報告は全て彼のもとに集まるんだ。アルテマの調査を。主命により、我らも微力ながら閣下にご協力申し上げます。全てはフェニックスの望みのままに。上司は。協力者は多い方がいいだろう。そう、彼らの調査能力は優秀だ。兄さんの役に立つよきっと。閣下が陽光に輝く盾ならば、
我らは闇をひらめく探検。暗鬼には暗鬼の駅がございます。どうかご用命を。それでは閣下、こちらをお持ちください。ここタボールをはじめ各地で活動している教団員が閣下のお力となりましょう。それではジョシュア様、私はこれにて。何か分かれば連絡を。行員に。さあ僕らも行こう。そうだな。不死鳥教団のシリル、つかみどころのないやつだ。カンベルがアカシアに襲われてるなんて。力を頼むぞ。かけろ。兄さん気をつけて、カンベルは逆方向だ。ありがとう、アンブロシア。お前の相手じゃなかったな。野党は追っ払ったが、町が元に戻るまでには時間がかかりそうだな。我々みんなで力を合わせれば大丈夫ですよ。町を守れたのは自警団のおかげ。これからはうちら自警団が待ち。慎重に。
行くぞ。待たない、アンブロシア。手強そう。
よし、行こう。頼んだぞ。よっ。ここまでだな。街を守れたのは自警団の。これからはうちら自警団が街を。
手ごわそうだ。ありがとう。そこか。カンベルがアカシアに襲われた。今は無理そうだな。
見えてきた。カンベルだ。無事だといいが。まだ戦いが続いてるみたいだ。ねえクライブ、ガブやみんなはどこに？何かあれば町外れの倉庫に隠れる手はずだ。急ごう。クライブ、いいところに来た。ウェイド教たちのことであんたに相談があるんだ。どうかしたのか？この前アカシアに襲われた時から宿場と種火の守り手は協力関係にある。彼らのいたラザロ街もエーテルだまりに沈んで住むところがなくなったみたいで、だからこの辺りの警備の依頼も兼ねてここで暮らしてもらってたんだけど、せっかく助け合って生きてるのに仮住まいで不便な思いをさせてね。かといってうちはこんな崖の上にあるだろう。住居を広げようにもそう簡単にはできないんだよ。ウェイド卿たちも遠慮しながら暮らしてるし、なんだか申し訳なくて。なるほど。それにうちでかくまってるベアラーも増えてきた。これ以上宿場には置いておけそうもない。いずれにせよここ以外に住むことができる場所が必要なんだ。種火の守り手とうちのベアラーたちが気兼ねなく暮らせる場所がさ、あんたにも移住を手伝ってもらえると嬉しいんだけど、頼めるかいクライブ？協力しよう。助かる、ありがとう。ところで移住先のあては？イーストプールにするつもりだ。イーストプールか。あの襲撃から随分経つな。ああ、悲惨な出来事だった。だけどいつまでもあのままにはしておけない。私らでちゃんと整備して使えばあの村の人たちもきっと喜んでくれるんじゃないかと思ってさ。ああ、そう思う。近くには黒の一帯も迫ってるけど、それでもしばらくは暮らしていけるはずだ。でも一つ問題がある。今あそこは野党の根城になっちまってるんだ。まずは奴らから村を奪還しなきゃならない。野党を追い払おうにもうちの傭兵は宿場の警備だけで手一杯。結局種火の守り手に頼らざるを得ないんだよ。そこでできればあんたにも協力してほしくてね。わかった。イーストプールは俺にとっても思い出の場所だ。必ず取り戻してくる。そう言ってくれると嬉しいよクライブ。イーストプールの奪還についてはウェイド卿に話を進めてもらってる。詳しいことは彼から聞いてくれないかい？そうしよう。
イーストプールの奪還。ああ、まずはウェイド卿に話を聞こう。活気は戻ったが、先行きに不安が残るな。ウェイド卿、ここだったか。これは、クライブ様。マーサから話を聞いた。イーストプールへ移住するそうだな。ええ、マーサさんから提案がありまして。この宿場に種火の守り手が住み始めたことで、皆さんの迷惑になっていないか、私も気がかりでした。それにマーサさんもベアラーの居住について困っていましたから、良いお話だと思い承諾したのです。そうか、俺もイーストプールの奪還を手伝うことになった。何でも言ってほしい。ありがとうございます。クライブ様にご協力いただければ必ずや奪還できましょう。それでウェイド卿、状況は？すでにお聞きになったかと思いますが、今のイーストプールは野党の根城となっています。周辺にはアカシアも潜んでいると見られ、その双方と戦うことになるでしょう。我々の戦力では限界もあり、作戦を決行しかねていたところでした。なら俺が野党の相手をする。種火の守り手は周辺でアカシアの警戒に当たってくれ。野党との挟み撃ちにならないようにな。それではあなた一人が危険な目に。野党相手に引けを取ることはないさ。任せておけ。感謝します。クライブ様、野党の討伐をどうかお願いします。そちらの支度は？はい、すでに整っています。いつでも出撃できますよ。では早速イーストプールへ向かうとしよう。承知しました。どうかご分を。最後か。こいつどこから。こんな魔物まで邪魔をするなら倒すまでだ。他に魔物の気配はなさそうだ。クライブ様、クライブ様、ご無事でしたか。
ああ、問題ない。アカシアの方は？村の周辺でいくつかの群れを確認しましたが、すべて討伐しております。ここには種火の守り手だけでなく、宿場のベアラーたちも移住するんだったな。はい、その通りです。ベアラーが移動するときにも危険を伴うか。ウェイド卿、野党もアカシアもいない今が絶好の機会かもしれない。確かにそうですね。この機に移住を進めた方がいいかもしれません。早速手配してきます。ここが俺たちの村。信じられないよ、私たちに住む場所ができるなんて。これでみんなの移動を終えました。今日からここが我々の新しい村なんですね。イーストプールの惨劇の後、ここ数年野党どもが好き勝手してたようです。村のあちこちが荒れてますから、当面は村の整備をしなければ。ここからが大変ですが、なんとか頑張ってみせますよ。この村にはマードック夫人の墓もある。オスカーにも整備を手伝うよう伝えておく。ありがとうございます。ここを取り戻したと知れば彼も喜ぶでしょう。では俺はマーサに報告してこよう。ウェイド卿、何かあればいつでも知らせてくれ。ご助力感謝いたします、クライブ様。無事に奪還できたわね。ああ、あとは任せておこう。ああ、クライブ、戻ってきたんだね。イーストプールの野党ども退治してくれたそうじゃないか。それにベアラーの移動まで手伝ってくれたんだろう。ありがとう、本当に助かったよ。これでみんな新しい村で窮屈せずに暮らしていける。新しい村か。名前はどうするんだ？イーストプール。村の名前はそのまま。ウェイド卿が言ってたんだ、あの村を愛した人々の思いを消さないようにしたいって。そうか、彼らしいな。さてこれからが大変だ。何年も荒れっぱなしだったからね。まともに住めるようにするのも一苦労だろう。彼らにしっかり支援してあげないと。あの村だけで暮らしていけるようになるまで協力は惜しまないつもりさ。頼むぞマーサ。世話になったねクライブ。何かあったらまた頼むよ。ああ任せてくれ。お前たちはマスターについていけないんだ。さあ、いらっしゃい。毎度あり。確かに引き取ったよ。はい、どうも。確かに引き取ったよ。ちょうどだね。はい、どうぞ。またな。
後のことは頼んだぞ。クライブ、今まで世話になったな。黒騎士が嗅ぎ回ってる以上急がなきゃならん。俺はこれから用事を済ませに行く。お前とは悪い付き合いじゃなかったよ。もちろんシドともな。俺にもあんたの辛さは理解できる。だが復讐を遂げたところで俺は最後まで成し遂げる。これが俺の生きてきた意味だからだ。ここはロストウィングはどうする。もともとこのために作った村だぜ。その後はどうなったって構わんさ。村の同志たちも最後まで共に戦う。皆覚悟の上だ。とはいえ同志の中には戦えない連中もいる。子供や老人、石化が進みすぎたベアラーたち。さすがの俺もそいつらまで巻き込もうとは思わねえ。ベアラーの居場所は少ない。村がなくなれば生きていけなくなるだろう。そこでだクライブ、最後に一つ頼みたい。戦えない同志たちをお前の隠れ家で引き取ってくれないか。いいだろう。助かるよ。最後まで面倒をかける。連中はゴールトン農場に集めてある。迎えに行ってやってくれ。わかった。これで片野にも降りた。始めるとするか。あばよクライブ。ここにいるのは簡単に集められたベアラーだな。彼に頼まれてお前たちを引き取ることになった。隠れ家まで案内しよう。そうか、あんたのところに。面倒をかけるね、シド。俺たちはみんなマスターに命を救われた。だからその思いを遂げてもらうために生きてきたんだ。マスターはこの戦いが終わったらきっと死ぬつもりだろう。でもあの人が決めたことなら最後まで成し遂げさせてあげてほしい。それが俺たち同志全員の思いだ。ああ、分かってるよ。おーい、なあ、村のみんなはどこに行った。まさかもう先に。ああ、とっくにマスターと共に出たはずだが。くそ、行き違いか。何があった。ああ、俺はマスターの仇が潜む古い屋敷を偵察してたんだ。奴が飼ってたのは黒騎士だけじゃなかった。凶暴な魔獣まで手なずけてたんだよ。あんなもん俺たちじゃとてもかなわねえ。このままじゃ村のみんなは犬死だ。急いで帰ってきたってのに。そんな、マスター、頼むシド、マスターを助けてくれないか。あの人が思いを遂げる前に死なせたくはないんだ。すぐに向かう。その屋敷はどこだ。ここからずっと東の森にある天明館ってところだ。お願いだ、マスターを死なせないでくれ。
クライブ、これは。クソ、間に合わなかったのか。カンタン、無事か？ああ、俺だけはな。だが、同志たちはもう連中のおかげでここまで来れたんだ。あと少し、あと少しだってのによ。この魔獣が。カンタン、ここは俺に任せてあんたは行け。だが、お前を思ってついてきた大勢の同志が死んだんだ。彼らの犠牲を無駄にするな。つまり、さあ来い。兄さん、片付けるよ。ああ、やってやる。行くぞ、ジョシュ。魔獣は片付いた。あとは やったのか。ああ、奴め、泣きわめきながら許しを請うてきやがった。迷わず首を切ってやったさ。俺はこのためだけに生きてきた。このためだけに村を作り上げ、人を集めた。何年もかけてな。こんなもんか。本懐を遂げたところでこんなもんなのかよ。人一人殺すためだけにこんなに多くの同志を。簡単。マスター！ああ、マスター、無事でよかった。お前、なぜここに。あんたのことが心配で。そうだマスター、大変なんだ。ロストウィングにエーテルだまりが。なんだと。俺のロストウイングが。あれは黒騎士。俺たちと入れ違いでロストウイングを襲ってたってのか。逃げ遅れはいないだろうな。待て、カンタン。こいつら。
すのが先だ。あんたはどこにいる？カンタ、しっかりしろ。おい、まだアカシアになってない。今なら。気がついたか、カンタ。ロストウィングはどうなった？エーテルだまりに沈んだ。そうか。これで正真正銘空っぽってわけだな。やっとのことで果たした復讐も虚しいだけだったよ。マスター、安静にしていないと。大丈夫だ。何年もかけて築いた村も一瞬で消えちまった。俺はなんでまだ生きてやがる。なんてことを言うんだ。俺たちを人として扱ってくれて、生きる場所を与えてくれたあんたが。僕、マスターにはもう会えないと思ってたんだ。マスターの用事のことはよく知らなかったけど、きっとそれが終わったら帰ってこないんだって。でもマスターは帰ってきてくれた。これからも僕たちのマスターだよね。やっぱりあんたは生きなきゃいけない。俺たちを生かしておいて自分だけ死ぬなんて許せないからな。助かった村人はみんなここにいる。あんたが目覚めるのをずっと待っていた。水凶な奴らめ、何の得があって俺なんかを。だってマスター、僕たちは家族でしょ。家族。死んでいった同志たちもきっとそう思ってた。村で一緒に暮らしてたみんなは家族だって。ロストウィングが何だってんだ。マスター、もう一度村を作ろう。このブドウ畑にはまだ生きてる房もある。私たちはやり直せるんだ。もう一度。もう一度か。そうだな、悪くねえ提案だ。村の一つや二つ立て直してやろうじゃねえか。みんなでな。さすがマスターだ。お前らマスターはもうやめろ。
これからは簡単でいい。家族なんだから。すまんな、クライブ。家族は俺が養っていく。お前の頼みは聞かなかったことにしておくよ。結局お前には最後まで世話になりっぱなしだったな。礼ならうまいワインで十分さ。分かった、少し待ってろ。この村を立て直したらお前が飲んだこともない上等なやつをこしらえてやる。その時はいくらでも持っていけ。楽しみにしてるよ。何としても成功させないと。あら、クライブ、いいところに来てくれたわ。ちょうどあなたの手を借りたいと思っていたの。何かあったのか。魔物退治を頼めるかしら。詳しく聞かせてくれ。この空模様になってあちこちが混乱続きでしょ。首都ランデラも例外じゃないわ。多くのベアラーが主を失って町に溢れてる。今はダルメキア軍が面倒を見てるけど、この状況で軍も彼らを持て余しているみたいでね。そこでそのベアラーをうちで買い取れないか交渉しているところ。主のいないベアラーたちなら堂々と買い取っても面倒は起きないってわけか。ええ、その通り。大勢のベアラーを保護できる絶好の機会よ。しかしそれと魔物退治にどう関係が。ベアラーを保護しようにも、なんせ今回は数が多い。だから連中が住むところを確保するためにどこかの廃村を補修したらどうかと思っていてな。ちょうど人目につきにくい谷の奥にカシロクって廃村を見つけたんだが、結構な数の魔物が住み着いちまってて困ってたところだったんだよ。それであなたに魔物退治をお願いしたくて。どうかしら、クライブ。力になろう。ありがとう、助かるわ。それじゃテオはさっきの手はず通り輸送の手配をお願いね。ああ、早速取り掛かる。随分と慌ただしいな。保護するベアラーは何十人もいるからな。さっさと支度を済ませないと間に合わないのさ。そんじゃ頼んだぜ、クライブ。ベアラーたちの新しい居場所を確保してやってくれ。ああ、任せておけ。カシロクにはレトニ峡谷を通って行けるわ。途中に門があるけど私の仲間が開いてくれてるはず。なるほど、分かった。よろしく頼むわね、クライブ。ここがカシロクのようね。魔物を片付けよう。
今ので最後。僕らドへ戻ってエルイーズに報告しよう。
テオドール、どうした？静かに。では、その内容で頼むよ。今後ともよろしくな。ええ、こちらこそ。あの男、何か気になるのか？いや、何でもないさ。それよりクライブ、カシロクの魔物退治はどうなった？ああ、片付けてきた。さすがだな、仕事が早い。これからエルイーズに報告するところだ。そうか、よろしくな。クライブ、俺がここで見てたことは姉貴には内緒にしておいてくれ。それと少し話がある。報告が終わったら俺のところまで来てくれないか？わかった、いいだろう。エルイーズ、カシロクの魔物を片付けてきたぞ。ありがとうクライブ。これは報酬よ、受け取って。これでひとまずベアラーの居場所は確保できたわね。大急ぎで整備しないと。あとはベアラー買い取りがうまくいけば。まだ時間がかかりそうなのか？ええ、今も私の仲間が交渉を続けてくれてるけど、なかなか大変みたい。相手は軍だもの、いつも通りにはいかないわ。でも必ず成功させてみせる。また何かあれば言ってくれ。いつも助かるわ、グライブ。来てくれたか。それで話とは？姉貴と話してた男のことさ。あいつは銀霊商団っていう巨大な商人集団の一員だ。銀霊商団？ダルメキア全土で手広くやってる商団の一つでな。あいつらは姉貴の詳細を見込んでずっと商団入りを持ちかけているらしい。さっきのやり取りを見るに姉貴もまんざらじゃなさそうだが。運び屋はどうするんだ？姉貴には商人としての才能がある。運び屋なんか続けるよりずっとためになるだろう。姉貴はずっとベアラーの保護を続けてきた。俺を助けた時からずっとな。だけどそのことに縛られすぎてる気がするんだ。ベアラーを助けたいって気持ちが助けなくちゃいけないになってるんじゃないかって。もし俺を助けたことでそうなったのなら、俺がその呪縛から解放してやりたい。テオドール、俺は姉貴に助けられてからずっと幸せだった。だから次は姉貴が幸せになる番だ。銀霊商団に入ることがそのきっかけになってくれればいいけど。そうか。この仕事を成功させて姉貴を気持ちよく送り出してやらねえと。頼むクライブ、それまでどうか力を貸してくれないか？もちろんだ。ありがとうクライブ。これが赤の正体最後の仕事だ。俺も気合を入れていくぜ。動きがあったらまた知らせる。その時はよろしくな。支度はできてるか？どれが欲しい？
どんな敵とも戦えるぜ。よし、いい出来だ。これでもっと良くなった。よし、いい出来だ。じゃあな。医務室に運ばれてったやつを見たか。ひどい怪我だったな。なんだよこの空。何が起きようってんだ。お帰りなさい。支援品の確認ですね。今お渡ししますね。また来てくださいね。敵がいる。you
度と目覚めるな。